ずるずるということで始まりました。松本バチコ一輝です。どうも、こんにちは。今回もボートレバチコ X ボートレスさんよりやっていきたいと思います。ありがとうございます。頑張れ。やっていきたいんですけど、さあ今日はちょっといつものメンツとは違った方、そうなんですわ、オープニングに一手間加えてみました。ほうほうほう。私実は見てます。あら、見てるからこそ今のズルズルできたんですけど、ね、もちろんね、僕も見たことあります。あ、本当ですか。はい、僕なんか嫁さんと結構見てます。あ、結構、まあ好きだからね、はい、僕好きだ、僕好きなんで、ね、はい、好きだからね、好きなんで、うん、それじゃあ今回のミスター X こちらです。はい、こちらズルズル、そう、すすです。あー、言えたー、ハンボラのすすれきた聞き覚えのある声のトーン、すすれくんです。いや、よろしくお願いします。まず先にやっていただけると思うんですけど、びっくりしました、僕ね。なんかね、そう、だから次の次回のゲストさん、はい、こちらですって DMM さんから連絡いただくんですけど、はいはいはい、嫁さんと二人いる時に LINE 開けてすすれだっつって次のゲストすすれだっつって嘘だっつって。いや、だって僕多分 YouTube の100万人超えてる人と初めて会いましたよ。あ、本当ですか。だって100万人の人に会うことないでしょ。確かに、なかなか100万人超えの人で会ったことある人いるから。いや、いないよ多分。俺よく考え直したらいねえもん。でも確かに同じ画角に一緒に収まるのは初めて。そう、ないないない、うん、あれですか、ボートは。ボートも結構好きで、ここ3年ぐらいで結構ね、ラーメン屋さんでも好きな人がいたりするんですよ、ボートの横、はい、なので一緒に上行ったりとか。確かにね、家系の店長やってそう家系の、あの紺のティアスが着てる人たちやってそう。あ、家系の店長めっちゃやってます、うん、やってるよね、わかるもん。見た目がパチンコパチスロ好きなラーメン屋の店長多いよね。いや、もういますね。そう、だからそこリンクしてるんだろうね。ラーメン屋さんの壁に何回もサイン書いたもんね。あ、見たことあります。いいのってペレペレみたいなやつね。そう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 、バズボタバッチってね。そうですか。パチンコパチスロも結構好きなんてね、はい、そうです、パチンコパチスロも元々好きで、もう昨日結構ね、おしゃべりしたんだけど、めっちゃ詳しいよ。特にね、あの往年の台、あ、そうですね、結構懐かしめの台も知ってんだよ。かなりそこら辺は好きですね。意外でしたね。そう、あ、じゃあ今日はボトルバチコ X ということで、はい、ゲストの方は私か市川君どっちかを選んでもらって、はいはい、合わせて10万円を目指してもらいます。はい、なるほどなるほど。で、変わりました。僕らはまあ選ばれなかった方は一人で10万円目指していくんですけど、うん、ゲストの方は、その合わせた収支が10万円超えると、うん、ご褒美がもらえる、はい、まあまあ、うん、ご当地の地産品と、あとは天城風、天城風1万円分、うん、まあ、ちょっとね、おまけがもらえると。ここまでの、収支が一応まとめられたものがあります、はいはいはい、うん、全部合わせてですね、27回やってるんですけど、はい、松本バチ選手がですね、回収率なんと 97% きた。 97% すごいっすね、ボート戦えてる、ほぼ勝ち。めちゃくちゃすごいな。ただ驚かないでほしい、私も 95% すごい、めちゃくちゃ優秀じゃないですか、2人とも。あのね、カメラ大接戦、だから俺カメラ回ってない時にあんな当ててるから俺多分勝ってるよね。うん、トータ勝ってる。実質プラスバチはお昼ご飯の時にめっちゃ出てるからトータ勝ってる。これすごい言われるようになった、やっぱ、うん、あれさ、回してそれで当てないよっておっちゃんとかにすごい言われるような。そうだ、いや、おめえが余計なことするから言わなきゃいけないよ。ちゃんと説明してる、ちゃんと説明してる、うん、違う違う違う、回してる時に外してるんで、あの回してない時に当ててるんじゃない、当ててる時に回してないんだ、うん、いや、最終的にだからボートでバッチコイは盗撮の方がいいんじゃないかと思って知らぬ間に回ってるってやつ。昼飯時当たるのよ。あの定点カメラとかの壁とかに仕込んで、うん、そっちの方がいいんじゃないかって話。大体あそこの喫煙所で下向きながらこうやってしかしまあ、あとはね、僕が、まあ、ゲストさんと組んでですね、今4連勝してます。絶好調。そこがまあ、そうね、好条件。ただトータルではバッチの勝ってるから。ということで、はい、まあ、すする君には、うん、今日はどっちと、まあ、うん、共闘するかと。なるほど、いうところですね。共闘。そうね、うん。いや、これどうですかね。これむずいんですよ。今だって、でも、4連勝するのは1位、ね、私がそうですね。安定感も何気に。そうそう。うんうん、だ正直、俺が第三者として、俺じゃない、俺を含めて見てたとしたら、市川君を選んでた方が硬いとは思う。やめましょう。やっぱでも、僕は4連勝の波にして乗りたいです。お、はい、マジ、ちょっと、1位の組みましょう。あら、5連勝かけて。あ、はい、じゃあ、今日は私と、はい、5000枚目指すと。わかりました。行きましょう。よろしくお願いします。
本日はですね、なんと初日です。はいはいはい、難しい。日本未来プロジェクト競争 INTS、うんうん、初日、そしてこれ第3です。まあ中島選手2戦でございますが、はい、地元のね、若手筆頭豊田健志郎選手が3号艇と、うん、で、あとやっぱり4号艇高吾選手あたりは目立つ選手ですよね。3、4、6、1番人気 9.2 倍。そんなことある？でもあのね、展示タイムがね、ここでまた健志郎1番出ちゃってるんだよね、ここね。あ、これ健ちゃんのモーターは随分ね、吹いてるらしいですからね。健ちゃんは本当ね、マジね、ここ最近本当に強くなった。まあここだから絞って3頭取り行くっていうレースかもしれないですね、うん、2番も遅れそうだしな。ということで、話してる間に残り7分7分、フランケン買ってこちらで発表しますので、はい、急いで購入しましょう。はい、はい、レッツゴー、レッツゴー。さあ、それでは、はい、我々一発目の回目発表していきましょう。じゃあバッチからいきましょう。はい、私、一発目スタート、346、1.1 万円でいきます。1点か、すごいな。まあでも分かる、はい、一番ありそう、まあ8倍ぐらい。まあ正直言って、うん、そのスタート一番早い豊健ちゃんが一番いいモーター持ってるってなると、あ、すいませんってもうスッとまくりだと思うんで、はい、高校選手ついてきますよね。であとはもう後ろで5と6の一騎打ちになると思うんですけど、さすがに小柳選手かなと。いや、確かにこれもうリアル1点なんじゃないかと思って。で、まあ、足の差が高吾選手のいい方がいいとかだったら逆転とかね、うん、まで考えようかなと思ったんですけど、うん、まあ、こことりあえずちょっとね、1レース目ですし大きくリードしとっておこうと。結局、はい、この1点にしました。おい、じゃあ鶴君、僕はですね、僕も4点なんですけど、3426と3264なんで、豊田選手が1着で高校選手を軸にしてっていう感じです。個人的に結構2位の山口選手がなんか悪くないんじゃないかなっていう残したね、2位をね、はい、ちょっとでここを来てくれると結構高めになるんで、3-2までいってるもんね。3-2来たら熱いですね。3-2-4は、はい、1だけ沈めるパターンのまくりだとありえる、ね、あるある、そうですね、はい、なるほど。こちらでいきます。私もね、ほぼほぼ一緒の意見でございます。お、3頭をばらけて買いました。3-4-5-6、うん、で僕は5番の3着を残しました。あ、いいですね。で僕はかなりね、6番が来るんじゃないかということで3-6-1-2-4、でこれが3頭の5点、うん、これは9000分と、僕は穴目でやっぱり、ね、6の頭いきました。6のね、1-2-3-4-0。なるほど、6-1-2-3-4-0、まあ、6号なさそうと思って、うん、これ200円ずつ、まあ、広めにいきました。あ、いいっすね。これちょっと結構でかいですね。お願いします。大丈夫でしょう。あー、いい、あー、いい、いい感じ、いい感じ、あー、いい、いいよ。あ、でも意外と1番には頑張ったな。意外とだな。いや、大丈夫か、これ大丈夫、大丈夫、頑張ってくれ、いけ。インから逃げの体勢、バングル出した、クリカシ、うわ、1残るな、これ1残、いや、うわー、逃げる、マジかよ、逃げる、え、なんだったら2-1になるかも、逃げる、うわー、マジで、うわー、ケンシロ、それを、ケンシロ届かねんか、きつい、それは1と2がやってる間にケンシロ、そこは無理だ、そこは無理、マジで、そこは無理、2-3だ、2-3なんじゃない、うわー、2頭かー、ちょ、スルクはね、2番結構ね、確かに注目したけど、いや、ある、いや、マジで、まずは2-3になるけど、2-3になるね、3-2-1は、3-2-1、俺、あ、1なんだよ、3-2-1なんて全然買えないよ、マジか、2-3ちゃんと手出るよ、なるほどね、多分ミスもあったね、あの1番手は。そうですね、今のは、うん、6280円、いや、めちゃくちゃいいじゃないですか、こんな、いや、でも買えないだろ、これ2-3-1。しかも4-6絡まずだからね、買えないよ。はい、第4レースでございますけども、はい、展示タイム出ました。一番時計は2号艇山崎選手 6.70、 これ正直ダントツ、めちゃくちゃいいですね。で、まあ、一番良くない人が 6.87 の3号艇藤原選手、結構こう1-7離れるってかなりですよね。ですね、うん、割とね、はい、今日は展示タイムが離れます。はい、さあ、これもうすでに1等は誰ですかクイズ。いや、そこっすよ。まあ、特徴で言うと、ここはね、6番の川口選手は、まあ、かなりスタート早いタイプ、うんうん、なので、まあ、5番、4番のスタートに乗れればいいところまで行けそうだけど、それを止めるセンター藤原選手も平均スタート、3コースだとね、1号ってことなんて遅くない。
ね、じゃあまた逃げるおわ2番の差しとかあんじゃねっていう、結局それありそうっすね、あるよね。うん、で、まあ、おあつらい向きに、はい、山崎選手差して1着結構多い、そしていちごって村選手が差されるのがめっちゃ多い、そうなんですよね。こういう時だからスル君は何をこうねメインに予想を立ててるかっちゅうタイプかね。あ、僕結構ね展示見るのが好きで、展示見る派ね。スタートよりもあのターンの方の周回展示の方、周回展示を割と見てますね、うんうん、はい、でそこでやっぱ勢いある選手はもう結構軸にして買いたくなるなっていうのもあるし、うんうん、あでもそのやっぱその1号艇が刺され率高いとか、うん、2号艇の刺し率が高いとか、そこら辺も結構重視してます最近は。結構だからバッチも今結構ちゃんと見る、僕は展示意外と見るフェーズですよね。ここはではバッチは誰がよく見えたかと。僕はもう完全に岡です。岡さん、岡雄心さん、ね、まあ地元ですよね。あ、まあ、追い風なので回りにくいと言われてる方の1マークの2回見たんですけど、うん、見てたんですけど、あ、ダントツで僕は岡選手がいいなと思ったので、もう僕はもう決めました。もう、1頭2頭4頭の5軸から絞っていくと思います。あ、2差しの5の2差しみたいな感じかな、はい、さあ残り8分でございます。非常に難解でございますが、難解だね。まずは一発当てる波の入れ、いや、そうですね、当てないとどうにもなんないですからね、はい。じゃあスル君からいきましょうか。はい、僕はやっぱりこの2の山崎選手の選手、まあ、差しが基本メインなんですけど、でやっぱり大峰選手ターン良かったなっていうところで、うん、でも僕は藤原選手はちょっと切ってしまったんですけど、うんうんうん、まあ、2と4を軸で折り返しの24156と21564 と、大峰選手がやっぱまくるかまくり差しの時にやっぱ4554にこう折り返してるところ、はい、で、なるほどな、です この時はやっぱ流しておいた方がいいかなというところで、まあ、確かに4554選手で見たらこの2人がやっぱね筆頭ですからね。あ、そうですね、そう、結構やっぱ内側がダメだった時は結構外に展開向くのかなっていうのを思ったんで、なるほど、ここ買っておきます、はい、OK です、これでいきます。さあバッチ、はい、僕は、自分の目で一番よく見えた岡選手軸の124頭52着の流しと、5頭の124流し、これ3の藤原選手のスリット付近がいい、そして握りっぱになった時にまぐり差しのルートもあるなということで、うん、5152も、はい、で24点かな、500円ずつ1万2000円と、はいはいはい、で本線に、乗っけました2頭の5絡みですね、214の5、2514、うん、こっちは絞ってと、これは、紙こっちにかぶってるんですけど、これを1000円ずつ追加ですね、うん、僕はだから逆に全部に3を入れてます。お、こちら、まあ、シンプルに大峰選手のまくりなんかついてるなと思った図、うんうん、4の235、235、僕も2番こちらやっぱ点数抜けてたんで、うんうん、2の134、1345、この線ずつ9点、そして僕はね藤原選手いいいい言ってるんで、藤原選手頭3の124、1245、これはまあ5枚ずつ、いや、でかい、計19,500円、ここ行きましたね。なるほど、3艇から進入です。進入インコースから1番、2番、3番、いいスタートだね。あ、これ大峰選手いっちゃうんじゃないか、これわ、行くかも、ちょっとこれ全然大峰じゃない、行くわ、うわ、大峰じゃない、さあ、岡雄心、丸見たぜ、あれ、うわ、マジか、うわ、6だ、うわ、あ、刺して2号艇、登録号艇、4、1だ、これ抜かないかな、うわ、普通に大峰、普通に大峰、ちょっと、大峰、大峰、どうにか、なんか、お母さん、2着ぐらいで無理よ、うわ、2着来てほしい、川口さんじゃん、しかも、いい、うわ、マジか、うわ、4頭持ってんだけどな、いやー、1切っちゃってるわ、4頭の時は、いや、ちょっと切ってますね。いや、大峰選手が名なんてか、あ、川口選手がこんないいか、うん、そして、あー、藤原君はやられたな、4番にまくれたから、4-16かよ、2番残れないのも結構厳しいよね。そうですね、2は絶対残ってくると思って、まくり出しに入ってた4番が、うん、村田さん、岡選手のことをめっちゃ上手に抑えて回ってたね。あそこ沈められたら465か456だったと思うけど、そうそう、もう外がだいぶ できてたから、4-16、これも今日は大変なことになるぞ、うわー、高い、戦いだ、ほんと12,370円、いい配当数、めっちゃ46番人気、さあ、やられたな、引き戻りましていきましょう、はい、
第5レースちょっと休憩させまして第6レースから再開です。はい、こちら鍵選手陰線と、そして2号艇、まあ、大ベテラン村越選手、3号艇も大ベテラン松浦選手、4号艇、うん、こちらも大ベテラン猪木選手、渋いメンバーが、そして5号艇が逆にルーキーの高山選手、うん、そして6にここね記念クラス A1 スタートの鬼山田哲也選手がいると、非常に面白そうなカード、うん、スーパースタートマシーン、スタートがもう全然違うと思うんだよね、うん、さっき全然違ってたじゃん大宮選手言ったと思いましたもんね、うんうーん、まあ、こうなるわけですよ。こうなるのね。これ見て。うおこれ見てよ。すごい。これをね、山鉄さんは本番もやるわけ。なるほど。でもこのこっちの4番5番は本番でこれできるか分かんないわけ。うん、えのきさんがいるからな。でも、うん、えのきさんはさすがにそうそうぶったたかれないんじゃないかな。まあね、6点台の選手ですからね。ただあれか、うん、山鉄さんが5だったらえのきさんで止まりそうだけど。1個離れた6から突っ込んでこられたら行かれる可能性あるか。今直近10走のね山田選手6号艇の10走見たらねオール0台。うおスタートめちゃくちゃいいですね。全部0台すごいな。バケモンですよね。これ平均 0.06 とか、うん、あの6コースが一番スタートしやすいらしいんですよ、うん、時計に近いから。そうなんすね。だから新人って6から走らされてる、フライン切らないように。6が一番その文字とか書いてあるのよ、このヘリに、はい、あと何メートルです、45メートルですとか、はい、とその時計をこう照らし合わせやすいから6はスタート切りやすい、うん、まあさすがに246じゃないですか。246、その塊で予想が出てますね。さすがになんか展示だけ見たらそりゃ246かっていうメンツでしたもんね、うん、ただ別になんか、うん、1点台とは思えないですけどね高山くんも、うん、いい走りですね、うん、ちなみにですね展示タイム出ました。山田さんが 6.84、 高山くん1個前のコース高山くんがプラス 0.5 度にしての7.01、まあ、出てないんですよね、チャンスっていう感じがしますけどね、まあ、そこは余裕で超えてくる、うん、チャンスいける。だえのきさんのところで引っかかるかどうかだ。えのきさん 6.90、うん、うわー超えていきそうだな。でやっぱ一番の件は村越さん、やっぱり、ね、村越さんのこのモーターはねかなりいい評価なんですよ、うん、これは村越さんが華麗にさばくんじゃねえかという気がしますけどね、うん、さあそれでは記者さんのご意見、展示評価が上から2、3、2、4、1、4です。高山選手1、えのきさんと山田さんが4、フォーカス、4頭になってます。4の26126マジでだけです。で一応ね寸法はですねえのきはスリットすぎてから伸び気味だった、村越が行く展開も考えられるが上を攻めていきそうだ、山田もまくり出しからバック勝負へ、こちらも悪くない気配、鍵はインでも厳しいかも…と。じゃあ残り8分でございます。うわ、我々に前半残されたレースはあと2レースです、ここで当てないと、まあ、大変なことになると。やばい。いうことでね、当てていきましょう、はい、それではこっち行きましょう。はい、僕は結局ですね結論としては山田選手、スリットの勢いスタートの質ともに段違いということで出た6120喜んじゃうよ。6120をまずは流しました。あ、全じゃねえわ、棒切りました、はい、で、えのき選手先攻めだった場合はこの2点だけ4612。あー、わかるー、はい、わかるー。で、まあ、安いところもあるので本線作ろうということで、6-1221ですね、5000ずつ、5000円、え、マジっすか。山鉄ちゃんに全てを託します。おい、うわ、まあ、僕は、まあ、本命はやっぱ村越選手のモーターは結構ファンタスティックということで、まあ、2から で6を軸にした残り1-4、まあ、3-5はちょっと切る感じでいきますと、やっぱり山田選手と切っても切れないっていうところがあるんで、こっちは6を頭にして2が軸になって1-4がこう入れ替わるっていうパターン。本線は6頭ですね僕も、うんうんうん、6-1-2-1-2-4これ全部、そして4-1-2-6-1-2-6この返し、うん、で2頭を変えました。2-4-6-1-4ここだけ1は避けましたけど、うん、で、まあもうここオッズあんまり良くないんで、あの欲しいところだけ厚めにバラ替えで入れてます。6-2-4-6-4-2-4-6-1-4-6-2にセールズもう1回足した。さあ来たダッシュ4番5番6番です。うー、絞れない、違うな、1が遅れてる、1が遅れてる、そうなると2、これ3もいっちゃうだって、しかも
2コースからぜひ国号艇村越行きましょう。よう差しに入んないぞ。絶対あれあれあれ3じゃね。え、そんないや、うん、いやいい、うわだ、うわ2か、いや、なれんのこれ。え、だから俺2山田くん先に回ってる。2、1だけ持ってないって言ってんだろ。2、1でもいい。2、1だけ持ってないんだよ。いけ、よし、いいぞ、これいった。うわ、えのきさんうまっ。うわ、えのきさんうめえ。241、ちょっと待って、ちょっと山田さんいない。どこ行った。山田さん、ゆっちゃん頼むよ。山田さん、うわ、これ何着どころか、5着。え、でも一応241なら俺取れんだよな。あ、マジっすか。ただね、これ214がないんだけど、俺2着切ってんだよ。山田さん、やべえ、214は地獄の外れ。えのきさんに沈められた。マジっすか。まあでも24着当たっても安っ。あ、安いっすか。安い、激安。あ、ほんとだ。あ、でも当たんないよりは214か241だね。当たっても1000円ぐらいしか浮かねえ、これ。ちょっとむずいな、今日むずいっす、これは。そういうのがありがたな。一応私ヒットしましたけど、的中とりあえず7番人気。これがさ、7番人気でこんなに安いってのは驚きなんだよね。そうですね、意外ともうちょっとついていいんだけど、山手さんが外れちゃったからな。さあ、第7レース、我々前半戦のラスト、はい、ここはまあ3号艇丸の選手をやってまいりました。丸ちゃんは3号艇3コース大得意と、そして4号艇がね、地元澤選手。これはだから丸ちゃんまくり出し一戦、これがやっぱり本命ですよね。さあ、一押し朝香先生、3頭4頭のみと。わ、まあ3443全みたいなね、2番切っての。確かにやっぱね、2番が壁にならなかったらもう独壇場だと思うんだよな。むずい、めちゃくちゃむずいっすね今日。結構うんかな、負けてるね今日。結構やばくない、ね、このペースで12レース挑むと修羅です。最後で大まくりしなきゃいけなくなっちゃうから、そう、吐きそうなのよ。この前半のラスト、ここ大事です。なるほど、ここ決めないといけないですね、はい、どう見ても丸のなんですけど。さあ、それでは前半ラスト第7レースに挑みましょう、はい、さあ、バッチ発表しましょう。はい、まずはインディエから134流し、134流し、はい、まあ流しました。あ、これはもう、はい、あの丸野選手のまくり出し失敗パターンの145とか146とか142まで拾いたいなというのがあったので、まあこれは流しとこうと、はい、うん、いいね。で4頭ますね、吉川選手がやっぱスタート後手で、あとはスタート行ったとしてもすごい膨らむっていうイメージが成績からできたので、うん、426で、うーん、はい、で丸野選手はその膨らんで1に弾かれてるっていうのは、これもう完全な穴狙い、うん、丸野選手の頭32626、あーにー、はい、まあでも分かる、俺も最後も悩んだんだ、3人は。吉川選手のスタートと、まあ、1マークにかなり不安があるので、2の着の残しが高いんですよ。分かる、なのでそこを狙ってみました、うん、なので3頭4頭1頭、そしていずれももう2絡みという形で、うん、あー、マジか、はい、穴狙いです。はい、じゃあ鶴君、はい、僕はむしろ割と本命寄りな感じなんですけど、はいはい、もう4点です。絞るねー、はい、3、4、6、4、6と、あと1は3着には残らないじゃなくて、あの2着にのまくり出されて2着に残ってはあるかもしれないけど、2着以外だったらもう飛んじゃうんじゃないかな、はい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 、3、1で4、6。なるほどね、結構他のあと他の選手が来るビジョンが湧かないというか、うん、なのでもう激絞りでしょ、大本命に5000ずつ、5000、はい、5000ずつでいきましたね、はい、4点だから安いんですよ、はい、3、4、6とかも安い、分かる、まあでも仕方ないです、ここはこれしかない。私もまあここ抑えました、3、1の2、4、5、あえて6切ってますけどね、うん、3、1の2、4、5、5の紐がやっぱ高いんで、僕は5入れたかった、あと2で、僕は意外に2番の1着率が高くて2頭買いました、うん、2の1、3、4、1、3、4、これ穴ですね、うん、じゃあインディゲーム買わなきゃと、2の価値があるんだったら1の2差し2差し5で、最終的に3、1、4、1、3、4が一番あると思ったんで、2000ずつプラスしたと、乗っけたということで、3、1、4来ればまあこっちのね、あのタッグチームは2人とも当たるんで、結構大きくなる、3、1、4いいねいう感じでございますね。1番、2番、3番ダッシュは4番、5番、6番です。あー、2番遅れたか。お、あ、このパターンならいけるんじゃない。あー、2番遅れたな、いけるっしょ。
これいったな。オッケーオッケーオッケー完璧じゃないか。オッケーオッケーオッケー。一気にすかさずマクルさんを手を。4-3になんないこれ。怖い怖いそれ怖い。うわ4-3になるって。それは怖いマジで。やめてくれ本当。えバッチ4-3持ってなかった？4-6。うわ4-3あんのか。4-3じゃん。こう。3-3お願い。ああ突き上がる。4-3-6。うわあったなこれ。なんで？もう俺も4-3あるかと思ったけどな。やっぱ2番が遅れてただのまくりの形になって唯一出る4-3だよね。でしかも候補3だもん完璧だ。うわこれみんな近いとこ持ってんのに。悔しそう。本当に悔しいわマジで。364とかね。いやもう無理だなこれ。候補さんの方が足良さそうだけどな。さすがにマルちゃんは抜けないか。ズルズルするくんがこんな顔してるのみんな見たことあります。すげえ顔してるけど今顔幸せそうな顔してるからね。すっげえ顔してるけど今めちゃくちゃ悔しいんだ。ラーメン食って蹴る金の量とは違うからさ。マジで何回食えんだったらこっちはどんだけ張ってると思ってんだったらしたんだマジで。すげえ顔してるもん。1点足しゃいいんだもんね。そうなのよ。本当を折り返したりすればほぼそこなのよ。1点足しゃいいんだから。 4-3 はあの形でしか生まれないっていうのがズバッときたよね。まるちゃんが2番がまあスタート遅くてただまくりに入って沢さんがすで沢さん足いいね。あの形から入れるなら。だってさ議論の中で一番最初に出た形だからね。4-3-6これ何倍なの。27倍。安いのよ安いのよこれ。やべえ今日マジでやばいっすね。このレースを誰も勝ってないってのはやばいね。一番耐えろ。オッケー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 。一番耐えろ。よしよしよし。やっと。まさき？ケイシロー！お願いマジで頼む！ケイシロー！